した。カップラーメンとかお弁当も賞味期限があさってまで聞くやつと、あとスポーツドリンク、お水はなかったんでスポーツドリンクと、あとおやつ2つぐらいですかね買いまして、まああれなのかな、ちょっと僕は当日に買いに行った、ズボラな感じだけど、皆さんは昨日中に買いだめしてるのかな。今日の朝ありました。雨もちょっと止んできたんで一回お家帰ろうと思います。